スクロールがやめられないの TikTok 時間が過ぎてゆくやってみようダメだったそんな繰り返しの中で今日も一日お疲れですガチでヒントもない毎日だけど誰かに届いたらいいな私こういうものですひどい言葉この傷を治してくれるのもニヤッとするような褒め言葉あなた次第で一喜一憂次はどんなの投稿しよう僕らずっとずっとずっと考えてるんだスクロールがやめられないの TikTok 時間が過ぎてゆくやってみようダメだったそんな繰り返しの中で今日も一日お疲れですガチでヒントもない毎日だけど誰かに届いたらいいな私こういうものですスクロールがやめられないの TikTok 好きが見つかるはずだタップしよういいねしよう鳴りやまない通知を夢に見る今日も一日